始まりましたちゃんものパーソナリティを務めます徳井空です。よろしくお願いします。そしてはい、サニーミュージックエンターテインメントのヤッシーと申します。よろしくお願いします。ヤッシーお願いします。お願いします。さあ先日、はい、生放送で、うんうん、物語のところも変身という発表させていただきまして、うんうん、それを経て無事変身をしました。おめでとうございます。ありがとうございます。いや、モノちゃんビビビビビになってましたけどね。爆発しようかなと思って、ね、拾っていただいて心配してたんですけども、モノちゃん自体は変身せずというね、うん、よかったよかった。引き続きあの形を保ってますけども、変わっちゃったら寂しいですもんね。はい、ということで今日はですね、うん、変身した物語 .com を改めてちょっと説明をさせていただいて、はい、うん、どんな点が変身したのかとか、うんうんうん、まあ、そもそも物語 .com どんなサイトなんだっけみたいなことをちょっと紹介するような、うん、はい、コーナーをお送りできたらなと思っております。はい、よろしくお願いします。さあということで、早速なんですけれども、うんうん、そもそも物語 .com といえば、うん、お題に沿って物語を投稿するというサイトだったので、そのあたりもちょっと、まあ、見栄えもですねご覧の通り、うん、バババッとかなり変わってますね。そうですね、なんかスタイリッシュにというか、そうですね、もともと非常にシンプルではあったんですけども、うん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 、ちょっと画像の要素が増えたりとかで、ね、より、いい感じの、ワクワクする感じになんかイメージが結構広がる感じですね。で、相変わらず毎日お題が出てますので、いやすごいですよね。毎日考えてお題出してるんですもんね。そろそろネタ切れになるかもしれないなって思ってるんですけども。いやすごいわ。前にみんなでねお題考えてやってるんですが、うんうん、じゃあ今日のお題ということで、はい、お兄ちゃんが好きすぎる妹という。お兄ちゃんが好きすぎる妹か、はい、いやいいな。妹がねちょっと僕いないんでなんとも。いや私もお兄ちゃん欲しかったんですよ。いやいいですよね、うん、憧れるシチュエーションですけども。憧れますね。じゃあタイトル憧れで、うん、憧れ、あ、はい、いいですね。キュンキュンしちゃう。で、作品紹介を、うん、まあ、これ入れても入れなくてもどちらも大丈夫、うんうんうん、ね、妹が欲しかったですと、うん、おー、ね、なるほどね。はい、で、次へいきます。はい、で、今のは物語のタイトルだったので、うんうんうん、次、章にタイトルをつけられます。まあ、これも2位なんですけれども、うんうんうん、まあ、つけた方がよりいいかな。そうですね、うん、で1章なので第1章、長男誕生。長いですね、ずいぶんだいぶ長編になりそうですけども長男、そうですよ、生まれた時から、はい、生まれた時からだって妹はまず、ね、妹が出てくるはずなので、まだ長男やって生まれたばっかりっていうことなんで、うん、長男誕生で、うん、じゃあ誕生日いつですか。そうですね、うん、じゃあ12月26日で聞き覚えがありますね。私の誕生日と同じしちゃいましょう。間もなくですね、26日長男が生まれたですね。生まれた。おお、なんかドラマティックな、はい、ちょっと始まりとしてはドキドキ先を感じさせるいいですね、はい、で、まあ、R15 とかですね、うんうん、あれば、押していただいて、うん、完結と思ったらここにもチェック入れていただくんですけど、はい、まあ、まだまだ続くんで次へと、うん、ここまでは、元々のサイトと一緒なんですけれども、うんうん、ここからです。目玉機能いきなりいっちゃいます。扉絵の作成機能という、機能がつきました、はい、で何ができるかというと、うん、レイアウトとフォントと背景画像、うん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 、これを好きに選んでいただいて、組み合わせでなんとリッチな扉絵が作成できると。もう本みたいじゃないですか。だってそうなんですよ。ちょっとこの時点でかなり今までよりもですね、まあ、本っぽく見栄えのするような作りになっていて、うんうんうん、レイアウトもいろんなパターンがあります。おーすごい。そのタイトルを目立たせるパターンとか。なるほど、これだとこう長男誕生が目立つパターンと憧れっていう、その作品自体のタイトルが目立つパターンと、そうなんです、うん、このいろんなパターンの中から、へー、まあ、ちょっと今回はやっぱりその長男が生まれたっていうね、冒頭の文章が、ね、冒頭の文章が入るってパターンもあるんですか。入るってこともあるんですよ。おーすごい。もちろんその文字数とかによってくるんですけれども、いろんなパターン、そうですね、ちょっとインパクトある一文目なんで、うん、ちょっとこう入れたいですね。はい、でフォントです。フォントもですね、うん、めちゃくちゃあります、うん、ずーっとかなり悩んでしまうんですけれども。あ、すごい、これ何種類あるんですか。なんか可愛いの、ね、ポップな感じのとか渋い、渋いのがちょっとあの舞台が対象なんで舞台が対象なんでちょっと渋いめのやつが、それは長くなりますよ。対象時代っぽい対象時代っぽいフォントありますか、ね、うん、ちょっとなんかこう、うん、この辺とかなんか、はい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 、ああ
ちょっと大正ロマンみたいな感じの大正文学っぽさがしたら、ね、憧れっていうねあれも含めて、うん、いいですね。ちょっと袴とかが似合いそうな感じのイメージで、はい、白黒ですよね。間違いないね。うん、面白いですね。そうなんです。これ考えてるだけでもう3時間ぐらい潰せそうな。そう、いや、そう、結構時間使えるんですよね、うん、ここだけでも。ちょっともうすでにこの後ろのドーナツ浮き輪が全くフィッチャーしてないんで、そうですね、変えていきましょう。これね、背景画像もたくさんの中から選べます。あのシンプルな、無地も渋くていいですね。対象感で紫の無地にしてください。おーすごいこれはいや、めちゃくちゃいいんですけど、せっかくなのでもうちょっと、そうですね、そう、ちょっとなんかいいろんなね写真が、これは、イラストみたいなやつと、うんうんうん、はい、写真っぽいのもあるんですか。そうなんですよ。今、まあ、事前に用意こちらでさせてもらってるやつは、うんうん、結構そういう写真っぽいやつだったりとか、うんうんうん、一部こうやってちょっと動きのあるものとかっていうのも、ちょっとしたアニメーションみたいな感じになってます ね、 今いろんなシチュエーションが、まあ、いろんな物語があっていろんなお題があるので、うん、それがこう一番いいなって思っていただけるように、うん、まあ、たくさん用意したつもりではあるんですが、すごい、この憧れっていうタイトルがこういかにかっこよく見えるかを、うん、選べますよね。皆さんにこう一個一個選んでなんか研究してもらいながら、しかもこれも章ごとに設定ができるんですよね、なので全体としてのテイストもあるし、長男誕生はこう命の芽生えみたいな感じにできたりするってことが、ま、そういうことです。わあ、面白い。そうなんですよ。なので、まあ、ちょっと今回は長男誕生、そうですね、コアヤッシーのセンスがちょっと問われます ね、 難しいですね。大正時代を彷彿とさせる、うん、させつ つ、 こうさせつつ命のこう、うん、家族が増えたというこのね感じもありつつみたい な、 なるほど、ね、ちょっと渋いですねそれもまあちょっとこう時の流れを感じさせるという意味でこれでいきますかね、うん、今回は。そうですね、はい。で、要素を選んで投稿と押していただくと、うん、投稿ができますという感じです。で、うん、まあ、この画像が生成できますので、うんうん、これをですね、ぜひ僕らとしては、うん、まあ、SNS にシェアとかをしていただきたいので、いすぐシェアが、すごい、これはじゃあもうこの、はい、タイトルが入った画像を、うんうん、画像ごと SNS に、そうなんです、紹介できるようになって、すごい、それだって友達が見たらあいつ本出したんかなってなっちゃいますよね。すごくこう漏れるっていうね、すごい、はい、だって自分の名前みたいなのも入るんですか。入ります、入ります。作者名入れるところもあったりもするので、そこはまあ、いやー、かっこいい、これ嬉しいですね。画像自体もあの端末にダウンロードもできるので、うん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 、ご自分の作品を紹介するツールとしてぜひ活用いただきたいなと思ってます。すごい、これはさらに広がりますね。そうですね、うん、サイトの作品を並ぶコーナーにもですね、うんうんうん、まあ、こういう風に、おお、出た出た、こういう風に並んでいくので、これタイトルのフォントとか、うん、このイラストが変わったり背景が変わるだけで、はい、こうもなんかこの人はこんなさまざまな作品を描いてるんだっていう感じが一気に感じますね。そう、なので初めて描いたっていう人もちょっとそれっぽくなるっていう意味では、嬉しいですね。チャレンジしていただきたいですし、まあ、他の人よりもこう目立つためにですね、確かに工夫してインパクトがあるようなチャレンジしていただきたいなと思います。はい、さあ続いて、もともと物語 .com といえば、うんうん、書いた物語に対して、うん、表紙をつけられるとか、うんうんうん、リアクションをしたりコメントをしたりできるっていう機能があって、うん、 そうですよね、でそれをいろんな行動に応じてポイントが貯まるっていう機能があったんですけど、うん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 、ちょっと変更した点があります、はい、表紙というふうに今まで言っていた機能を、うんうん、挿絵というふうに変えました。うん、まあ、意味合いとしては、うん、表紙っていうとやっぱりどうしても、なんですか、物語にこう、うん、一番最初を飾るという非常に重要な、うんうんうん、そうですよね、物語こう全体を最後まで読んで、はい、それを踏まえた上の表紙にしなくちゃいけないっていう気持ちはやっぱりありました ね、うん、ね、結構そういう意味ではハードルが高い部分もあったのかなと思いまして、うんうんうん、ちょっと軽くより気軽にイラストとか写真とかを投稿していただきたいなという意味で、うんうんうん、挿絵っていう風に変えました、うん、で、まあ、やれることは一緒なんですけど、うん、人の書いた物語でも自分の書いた物語でもいいので、うん、その、章ごとですね、挿絵なので好きなところに差し込めるっていうイメージになっていて、うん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 、好きな章を選んでそこに画像を投稿することができます。なので、まあ、今の長男誕生っていうところに、うん、まあ、こういうふうに画像を選んでですね、おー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 、投稿できると、へー、まあ、簡単です。ここにポンって押すと、確かにその章ごとでちょっと印象的だったりとか、うん、そうですね、これはちょっと絵に起こしたいなっていう場面とかを、うんうん、その都度に投稿できるなんてめちゃめちゃいいですね。そうですね、こう新キャラが登場したタイミングで、うん、そのキャラクターのビジュアルを描いて投稿したりとか、あー、いいですね、そういうことをすることでよりこう読んでるなっていう感じとかも伝わると思いますし、うん、よりこう絵を描く方だったり写真撮られる方が、うんうんうん、いろんな活躍をできるようにちょっと機能を変えてみたい
いやそんな章ごとに投稿イラストの投稿も来たらこう描いてる人も嬉しいですよね。新キャラこういう髪型のイメージかとかなんかちょっとこれからの展開にもなんか生かされたりしそうですよね、はいはい、そうですね。よりこう作品を彩る一つの機能としてぜひご活用いただけたらなと思ってます。これは面白いですね。さらにですね、作品へのリアクションというところでもともとこれもあった機能なんですけども、はい、感情ボタンという、読んだらどういう感想になりましたかというのをボタン一つで表せる機能もあります。ちょっとアイコンを可愛く変えてみましたが、笑ったら笑いというふうに押していただいたりとか、いいコメントですね。コメントも、よいしょ、素敵とコメントすると、サイトに出てくると。でコメントに対して返信をするっていう機能もついたので、そのコメント欄でよりユーザーさん同士で会話をしていただいたりとか、そういう遊び方もあるかなと思ってます。なので今まではこう作家さんとユーザーさんだけのコミュニケーションだったところをよりユーザーさん同士で会話をしていただいたりってことも起こるかなと思っています。ちょっと読者同士でよかったよねってなんか共感し合ったりできたらすごくいいですね。ぜひ楽しんでいただきたいなと思っております。という感じで、作品へのリアクションっていう機能が、表紙だったものが挿絵になってより手軽になりましたよって話だったり、感情ボタンとかコメントも今まで以上に活用してユーザーさん同士で楽しんでいただきたいなと。さらにですね、ユーザーさんがあるユーザーさんをこうフォローするっていう機能もつけました、なので、ちょっと今まだないんですけれども、例えば僕が徳井さんをフォローしたとします、そうすると徳井さんが書いた作品っていうのがこのフォローしているコーナーに上がってくるとか、徳井さんがこういうアクションしましたよっていうのがそのコーナーに上がってくるっていう仕組みになっているので、この人面白いなとか、この人の作品の更新情報を知りたいなって人を気軽にフォローしていただいて、どんどん自分でじゃあ追えるわけですね。そうですね。いちいちこっち探さなくても、探さなくてもそのユーザーさんの更新情報をすぐにキャッチできる。便利ですね。さらにあとはそのコメントを通してよりコミュニケーションを取っていただくみたいな感じで、すごいですね。ただこう物を書くだけじゃなくて、作品を通したコミュニケーションというのをぜひ楽しんでいただきたいなと思っております。すごい、これはちょっと見やすくもなって すごいですね。100倍ぐらいですね、パワーアップした感じになってますので、ぜひ楽しんでいただきたいと思います。大変身ですね。さあで、最後ですね、最後はランキングです。ランキング、これまでもランキング、あったんですけど、ちょっと言い回しを変えてみました、より楽しくなるようにということで、まず、もともとあったその、物書き、で表紙屋って言ってたのを挿絵に変わったんで挿絵屋に変えて、あとおすすめ紙ですね、でそれぞれで、貯めていくポイントのことを経験値というふうに名前を変えました。で経験値といえばレベルということなので、すごいゲームみたいですねそうなんですよ。経験値を貯めてレベルアップっていう概念を、搭載してみたので、それぞれ、得意な方法を使って、経験値を貯めてレベル上げることによってこうランキングを競っていただきたいなというふうに思ってます。はー、でですね、すごい、マイページに飛ぶと、今こんな画面になってます。すごい、結構今の行動だけでポイント蓄積されたんですけど、すごいですね。そうなんですよ、物書きとしての行動、挿絵屋としての行動、おすすめ師としての行動、それぞれでこうやって経験値がまずたまります、で、一番頑張ってるところを自動的にこう読み取ってくれて、今僕はなので素敵な物語を作る物書きタイプと、おすごい、自分のこう診断というかそうです、ね、タイプまで出してくれるんですね、出してくれるっていう感じになってます。へで今僕レベル4っていう感じなんですけども、あとどんぐらいポイント貯めたらレベルアップですよっていうのを教えてくれるんです。経験値今60分の17まで溜まってるみたいな。そう、溜まってるので次のレベルになるまでにあと43必要、すごい、本当になんかゲームみたいじゃないですか。なので、次、何をするかにもよるんですけども、じゃあちょっともう少しでレベル5になるからちょっともう一個作品書いてみようかなとか、確かにちょっと一本人の作品シェアしてみようかなとか、こう継続的にサイトを楽しんでいただける理由付けになるかな。すごい、これモチベーション上がりますよね。そうですね、なんかやっぱ創作活動って、徳井さんならこうなかなか伝わるかと思うんですけど、なんかこう時としてきついこととかもね、そうなんですよね、なんだかな、どうなんか誰も私がこんなに頑張っても誰も評価してくれないみたいな感じで思ったりする時があるんですけど、もしかしたらあるかもしれないですけど、こういうちょっとレベルアップみたいな、経験値でね、やった分だけこう数字が出ると、もうまたちょっと頑張ろうって思いますね、そうですね、そういう感じでぜひこう励みにしていただいてね、すごい、日々創作活動だったり、いや積み重ねが見られるの嬉しいですね。いいですよね。で、レベルで分かりやすく競うこともできるので、あ、ちょっとあの人が
レベル2個上だから、うんうんうん、あと経験値こんぐらい貯めたら越せるなみたいな感じで競いながら、うんうんうん、まあ楽しみながら頑張っていただきたいな、うん、いいですね、持っておりますという感じで、おーすごい、一応パワーアップしたポイントちょっと簡単にどうだと説明させていただいたんですけど、うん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 、どうですか、いやだいぶパワーアップしましたね、ありがとうございます、ちょっと1ヶ月前から ね変身変身と煽ってきたので、うん、いや相当ですね、こう見た感じのこうビジュアルのインパクトもやっぱこう写真が入ったりイラストの入るところが増えたことでやっぱ全然よりパワーアップしたし、でもちろん投稿したりする人たちのモチベーションも上げるような効果があり100点ですありがとうございます、100点いただきました、いやすごいですね、はい、わこれは嬉しいな、なので、まあ、あのお題は引き続き毎日もちろん出していきますし、うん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 、これまでもいろんなコラボ企画だったりとか、うん、まあ、あのそれこそコンテストだったりとかいろいろやらせていただいたので、うんうんうん、それは引き続きやっていくので、うん、サイトも面白くなりますし企画もどんどん面白くなるということで、楽しそう、ゲームみたいに経験値2倍キャンペーンみたいな感じで、このお題に投稿したら2倍みたいなやつとか、うん、やりましょう、どうですかねすぐやりましょう、すごいいいですね、そうですね、時計さんにもねお題とかちょっと考えていただくみたいなことが、いや考えたいな私も、もしかしたら2倍ですね、そしたらね2倍、そうですね、2倍キャンペーンにしてほしいですねちょっとねシステムの都合上 できるのがあったんですけど、検討しますけどね、いやちょっと面白い、ゲームみたいな感じでこう自分でこうどんどん積み重ねて進められるのがなんかもう、うん、なんかこうホームページというか公式ページの枠を超えてますよね、ありがとうございます、うん、なのでこう、まあ、創作活動やっぱ楽しいよっていうことが原点にあると思うので、うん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 、それをこのサイトでねまた皆さんにアピールできたらと思っておりますので、うん、いやこれは創作意欲がワキワキです、ありがとうございます、はい、ということでチュートリアルということでお送りいたしました、はい、ありがとうございます、ありがとうございました。